第4試合です。さあまず期待を伺いましょう。糸井さんどうでしょう。いやもうハンがニヤッと笑った時のあのムードで今前の試合のダラッとしたムードは全部壊れましたね、前半締めくくってほしいですね。本当に良くなりましたね。さて熊久保さん、はい、どうでしょうこの試合。そうですね、山本選手はですね永井選手に続きこういうビッグチャンスを与えられたわけですから、胸を借りるなんて甘い気持ちではなくもうバックブロー、バックブローいきなり来ました。さあそしてその後ボディブロー、はい、投げを打ちました。さあグラウンドを撤回持っていきます。秘めたものがあると山本義久語ってくれました。アウト逆になったぞ。上になったのはボロカンダ、早くも早くもアキレスだ、アキレス。そして片足をぐーっと持ち上げる、リフトする、危ない危ない危ない、山本早くも危ない、アキレスだアキレスだ、右にロープがあるぞ、右だ右だ右だ、うわぐーっと腕を伸ばしました。エスケープ、あのね、この間スパーリング中にね、山本選手が前田選手をダウンさせたんですよね。はい、あれは前田選手がダウンしたっていうのはあの何年ぶりですかね。あ、そうですか。だから彼はね、あの全部武器を出し切ってね、はい、あ、上からもう腕を決めています。左腕で決められています。山本義久、そして右腕も取られています。右腕取られている。だから関節狙いじゃなくてやっぱり打撃狙いに行った方がいいですよね。山本動けるか、山本動けるか、ロープは左足先だ、届きました。とりあえずハンの関節技につき合わない方がいいですよね。なるほど、はい、恐ろしい男だ、一気に日本武道館湧き上がりました。さあ首を持ったぞ山本はどういく。熊久保さん、あの山本はですね、はい、ハンのボディを攻めたいとこういうことも言ってたんですけれども。そうですね、あのハンは比較的ボディが弱いって言われてますから ね、 ねそうですね、あーと逆を取られた、逆を取られた、危ない危ない危ない、嬉しいな、それを話すな山本、それを話すな山本。あーとフェイントをかけてこのクラッチを切りました。これがうまい、またエスケープです。あの さっきも言ったんですけどね、山本選手はそのパンチにしてもやっぱりいいものを持ってるんですよね、だから彼の試合の最大の欠点はね、全部相手のテクニックに付き合っちゃうことですよね。なるほどね。あーとカウンター、ダウンだ、ボルカンがダウンしました。立ち上がりました。ワンダウン、山本がハンからダウンを奪った、タックルに行くボルクハン。いや熊久保さん、はい、ダウン奪いましたね。そうですね、あのボディいいの入りましたね、左の下突きですね、はい、これであのハンとしては警戒するでしょうね。あーっと、さあ上から滑りかかる、これはディフェンスしています。まだ完全に入っていません。じりじりとボルクハンがロープを目指して張ってきます。ボルクハンがじりじりとこちらに待ってまいります。展開を変えようという、おお山本がハンの上になっているぞ、ハンの上になっている、そしてこれを起こそうという。ただ上になってても油断しない方がいいですね山本選手。そうなんですよね、コマンド3本はどこからでもどういう体勢からでも飛んできます。
飛んできますという本当に表現がぴったりのサブミッションです。上になりました。検討しています。おっとこれはボルカンがやらしているというような感もありますが、さあ決まったぞ。どうだ。いや抜ける抜ける抜けました。ボルカン体の柔らかさも展開一品、逆に罠をかけたのか。ボルカン上になりました。危ないぞ。また先になりました。股関節が危ない。でも山本は柔らかいんだが、どうだ。なんとか突破口はどこだ、出口はどこでしょう。うわー、なんとか展開変わりました。ローリングして、このだからこうやって付き合っちゃダメなんですよね、一回リズム変えなくちゃね。膝十字いった。しかしこのディフェンス、この辺は十分承知しています。そしてヒールホールドに持っていくか。山本これは入っていません。糸井さん、まさに先ほどおっしゃった泥沼の状態に持っていこうという、ね、判ですね。あのね、せっかくボディで一回倒してるでしょ、だからその後付き合っちゃダメですよ ね。もう一回その攻めなくちゃね。スタンディングのクロスヒールホールドか、スタンディングで決めるのか。クロスヒールホールドに持っていこうというボルカン、まあ、まだ今のところお互い完全じゃないですからね。クロスヒールホールドにはクロスヒールホールド、おっとぐーっと足を持ち上げています。これは山本苦しんでいる。山本が膝を攻められています。危ない。ちょっとロッパで遠いぞ。山本こらえろ。危ない。薬の余剰だ。場所は最悪、ポジションは最悪です。さあサブミッションが攻め込んできます。ボルカン長いが、あの逃げた長いと同じような状況、ようやく逃げました。あの熊久保さん、はい、長井選手とハンズ選手の対戦を思い出しますね。本当ですね。足痛めたみたいですね、山本選手は、はい、これは大きな致命傷だ。もうボディをガンガン攻めるしかないですね、これも。こうなったらだけどこの足がね、今傷んでますからね、踏ん張りいかないから、いいボディ打てるかどうかですよね。そうですね。敵が止めた。お手返し。これがボルカンのまずアリ自国に引きずり込む第一歩です。この手首を捕まえるのが熊久保さん一番気をつけたいと言ってたんですが、そうですね、ちょっと取られるようになってきました。そしてスタンディングです。山本が上になっています。この状態でどういう技を見せてくれますか。山本ズーエフからいろいろな技を教わっているはずです。今みたいな時で離れてね、一回体勢整えたらいいんですけどね、はい、逆に言えばでもそれが山本選手の勇気の表れですからね。なるほどね。さあ後ろからフェイスロックか、スリーパーか、エスケープを取りました。これでハンガーワンダウンとワンエスケープです。前線山本義久、さらにどっかにチャンスはあるはずです。顔打ってからボディだ、顔打ってから。なんとなくボルクハンも警戒始めたというよりも警戒警報頭の中に敷いているでしょう。攻めてきます。若さと気迫で攻めてきます。山本義久それをゲットします。これは久保さん、ちょっとロープ際ですけれども、この切るのが相手のディフェンスを切るの展開一品ですからね。そうですね。この逆に墓穴を掘ってしまうような感じになってしまいますね。この展開から早く出したいところです。無理せずにエスケープを重ねてほしいという気持ちもあるんですが、今左腕を捉えています。ここからなんとか持っていこうというボルクハン。あーと左腕が曲がったぞ。危ないぞ。足を伸ばせ山本。危ない。引きずるからエスケープ。いや恐ろしい。だから山本選手がですね、見た目よりもやっぱり身長があるというのは助かってますよね、やっぱりね。そうですね。山本義久190センチ、93.5キロ、ボルカンも190センチ、104.5キロ、体重は反応があります。反応が張り手、そして膝を使ってまいります。ボルクハン、このコマンド3本戦場を駆け抜けた男、ディフェンスです。いやー、熊久保さん押してませんか。山本すごいですね。あのハンからエスケープ2度も取るということはもう成長の表れだと思いますね、はい、だから山本選手ね、あのタイのキック、キックを習ってるでしょう、はい、おーっと飛んでった。だからね、今みたいな大技よりもコツコツハンにローキック当てていってですね、はい、ハンの足を殺すことですよね、先にね、さあ上になった。そうなんですよね、ムエタイのコーチからね、あのリングスのメンバーは、
だから足をキックを狙っています。そう、だんだん殺しといてね、足技使えないようにした方がいいですよね。腕が危ないですね。ああ、そう、逆を取られてますね。右の腕をご覧いただきましょう。あーっと下からこうやって持っていくのが反応真骨頂。しかしこれはボトムロープがすぐ近くにあります。これはこらえています。そうそうエスケープも重ねることができません。山本苦しい体勢だと曲げられる。チキンウィングになる。右の腕がおーと、なんとか体を入れ替えました。エスケープは免れています。足首を取りに行った。さあ積極的にいきます。勇気の現れ、勇気の証明です。山本義久、おーっと蹴るようにして切ってきました。まあ、本当にね、逃げのレスリングじゃないですからね。若々しくていいですね、山本ね。やられてもやられても。本当に、あっと、引きずるぞ、危ないぞ、危ないぞ。引きずり込みました。さあ、これがリングのやや中央、ほぼ中央。この切り方、この切り方は天パ一品。切った、危ない、出してるんです。これで3ダウン。エスケープ換算してご覧のように3ダウン。もう打撃で勝負しようにもこの足と腕を殺されてますね。もうそうですね、だいぶちょっと麻痺というかしびれている状態かもしれません。山本義久です。張り手からいった、ゴルカン膝、何か熊久保さん、ゴルカンも何か隠してそうな感じもしますけれども、何か展開を見計らっている、そんな様子も感じられます。そうですね、まあ、やはりまだ表情に余裕見えますよね。ありますね、確かにあります。はい、山本の左、あーとアキレスを取った。そして同時に人体が、左の人体も痛いぞ。これは久保さんどうでしょう、これは我慢できるか。ロープを探している様子はありません。返そうという山本です。危ない危ない、手を伸ばせ、これ危ないですね。伸ばせ伸ばせ、10分じゃない、10分経過。伊藤さんの口からため息が漏れました。恐ろしい、すごいですね。山本だけど今の褒めたいですね。えらいわ、あーと、あいつ、ボディ嫌がってますね、ハオは。さあ展開が読めなくなってまいりました。モルクハン、ボディ、そしてスタミナはないという噂も初期の頃ありましたが、あるんではないかという、あのね、ね、だからボディを狙いたかったらね、ガードに先にフェイントを出してね、上げちゃなくちゃダメですよね、あの、はい、ハンのガードをね。そうですね、生中継でご覧いただいています。このボルカンの日本武道館でのサンミッションの洪水だ。サンミッションの大パレード決められてしまいました。山本義久、だけど相手に付き合ってですね、相手の中に入っていてね、あの負けたんですから、本当に良しとしなければいけませんよね。満点の星のごときサブミッション、ボルクハン山本義久、勇気ある戦いでした。久保さん、今、はい、ちょっと私本部の発表を聞き漏らしてしまいました。何と言ってました、アームロック、アームロックですね、はい。どの辺が具体的に痛かったのかというの難しいですが、惜しみない拍手が放送席、そしてこの日本武道館満員のお客様から送られています。これ非常にいい試合でしたね。でも、伊藤さん、はい、いかがでした。いや、いい試合でしたね。本当に気持ちのいい、やられてもやられても、はい、入ってくるやつ、それで班の練習問題で解いたことある問題ばっかりなんですよ、きっとね、はいはい、だからそれのアイデアを超えるような何かを身につけないと山本はこの上に行けないと思うんですよね。それを、知る時期なんじゃないかと思いますね。今フィニッシュが見られますが、熊久保さん、これ分かります？ちょっと、そうですね、片足を腕の間に入れて、腕を折り曲げてるわけですね。キーロックのような形ですね。はい、田中さん、懸念味がありませんでしたね。あ、よかったですね。はい、さて、これで第4試合まで、終了したことになります。日本武道館、ここで日本武道館の会場は、15分間の休憩があります。